近の金魚は体型が本当に多様化してきていますね。丸いピンポンパールから細長い和金まで実に様々です。観賞魚としての改良が日々進み驚くような姿も増えました。泳ぎ方や性格も種類によって大きく異なるのが魅力です。自分だけのお気に入りの一匹を探す楽しみが広がります。水槽の中がまるで動く宝石箱のように華やかになります。それぞれの個性をじっくり観察するのも非常に面白いですよ。